皆さんこんにちは。株式会社きなこ株式会社スリーマインド代表の山口徳明です。来る7月1日ナイトセミナー、7月2日モーニングセミナーで講話をすることになりました。今までの人生で起こったこと、それによってどう変わってきたかお話ししたいと思います。もしかしたらコンビニの裏話も聞けるかもしれません。お待ちしております。よろしくお願いします。私、倫理法人会幹事の鈴木幹夫です。ちょうど6月末で倫理法人会に入会して3年が経ちますので、その振り返りと変なことに妙にこだわってしまう理系男子の私が純粋倫理を学んでどのように変わったのか赤裸々に話をしたいと思います。皆さん、話を聞きに来てね。